TV です。本日は、Amazon でポチりましょうということで、今から、商品ですね3つほど、購入したいと思っております。ということでね、今から、Amazon でいろいろポチっていきたいなと思います。で、見てくださっている方、このポチろうとしてるときにこれはあかんやろうとか思ったらね、コメントに書き込んでいただけたら嬉しいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。ということでね、ポチっていきたいと思うんですけど、今画面にね Amazon の画面が出ていると思うのですが、そうです、 Amazon でポチっていきたいなと思っています。アマゾンでね、ポチっていきたいと思っていますが、今日はね、何をポチるかと言いますと、僕のね、メインチャンネルの方に、前日書かせていただいたんですが、10.1 インチの、テレビチューナー付きのモニターを、購入しました。でね、そのモニターにはね、RC コンポジットの、RGB っていうやったかなの端子しか、ついておりません。ですので今日はそれを、コンピューター HDMI か DVI か VGA かも迷ってるんですけど、それから、まあ、変換をかましてアナログのコンポジットを RGB に変換してモニターに移していきたいなと、思っております。で、今画面出ております。一番上ですね。こちら。こちらは何かと言いますと、USB 3.0。USB 3.0 を DVR に変換する。ごめんなさい。USB 3.0 から DVR に変換するまあ、アダプターっていうかですね。で、ノートパソコンで今、こう、アップとかしてるんですけど、ノートパソコンについてる HDMI 端子からでいいんじゃないか。VGA 端子からでいいんじゃないか。そう思われると思うんですけど、それは24インチの、モニターをつなげておりましても、一つ回線を使っておりますので、外部でね、アウトのボードっていうのかな、そういう外部の差し込み口、モニターのグラフィックの差し込み口を作らないといけないです。で、今日も電気が走ってきて、IO データとかバッファローさんとかいろいろ教えていただいたんですけど、まあ、どれも大体同じだという、回答だったので、こちらの商品、これがね、一番安い。で、この商品もね、僕、カードスロットの USB 2.0 にするときにも、活用させてもらったメーカーでございまして、まあ、これをちょっと利用しようかなと考えております。ちょっとね、問題があったら言ってくださいね。でも一応これで、購入を、検討をさせていただいているところでございます。で、それをね、次ここ、DVI なので変換かまそうと思っているんです。で、その変換がこちら、DVI から HDMI に変換する、ごめんなさい、見てわかるかな、 DVI から HDMI に変換するためのものの部品ですね、アダプター、それが350円となっておるので、それを購入しようかなと思っております。で、次に、HDMI を、RC、赤白キーの RGB、やったかな?の端子に、この HDMI の差し込み口から RCA に変換するね、こういうアダプターかなと。まあね、よくね、言われるんが、VGA に変換して VGA からダウンコンバーターで、S 端子とか RGB
品にしたらっていう意見もあるんですが、VGA のダウンコンバーターが4対3でしか認識しないんです。ではどういうことかっていうと、それにダウンコンバーターに挿した時点で、モニターで、コンピューター上で入れる解像度が4対3の比率になってしまうんです。ですので、僕みたいに16対9のモニターに映したいときは、4対3で出されたやつを画面上で上下カットとか、引き伸ばしとかにすることになるんで、画質が変わってしまうんです。でも、HDMI っていうのは、簡単に言うと、16対9のもの、720p とか 1080p で、作られてる、ハイビジョンのもの、ハイビジョンじゃ、16対9の映像を、まあ、映し出すために開発された、差し込み口のはずなんです。間違ったらごめんなさい。でも一応4対3とか、でも出せますよ。16対10とか、いろんな形式で出せますけど、基本、こういう、家庭用のブルーレイレコーダーとか PS3 とかそうですけど、それは 720p とか 1080p、あと 900p とか16対9で出すのが基本とされています。なので、今映ってる HDMI からアナログ S 端子&コンポジットのコンバーター変換するやつも、16対9で、ダウンコンバート、そういうことを考えております。ということは、というのはね、なぜかっていうとね、コメントのとこで、どこやったかな、もうちょいしたか。640、480、800、600、1024、768、1089、960。まあ、考えると4対3のものは表示しなかった。これでは4対3の画面はダウンコンバートできなかったっていう事例が書かれております。ってことはね、簡単に言うと16対9は出せるよ。ということですよね、簡単に言うと。なので、これを購入という形で行いたいなと思っておりますとか思ってたら、中古消費あるじゃん。でも送料取られるんやな。どうしようかな。中古品にしようかな。いや、そんなにね、お金かける必要性って、なさそうなんですよね、これに関しては。お金かけるとしたらこっちだと思うんですよ。でもこれが3380円ですよね。3380円ですよね。で、今の中古が23の500円か。2300円の500円だから580円ほど差が出るんです。ということは変換プラグ1個分以上の、1個分以上か、安くなる。でもねこれね、プロジェクターとかの RCA 紙がついて部屋にも使えるなってちょっと思ってたんです。今この頃HDMI のなんていうかな、パソコン納品とかが多くなってきてるんでね、どうしよっかな。これポチるのちょっとね、勇気がいるね。でね、これどこの書き込みやったかな、この NG ワードの中に、どこやったっけな、あ、これこれこれ、へえ、やっぱりやめようと、配線を元に戻そうと電源アダプターに手をかけたとことがあっちっち、やけどになりそう、とても使えたものでありませんでした。
本当残念でしたというコメントをね、レビューに書かれてるんですよね。で、ちょっとこれに関しては怖いなというのが本音でございます。なのでちょっと高くなってもいいからこっちかなとかも思うんですが、これね電源がないんだよね。だからあの USB ケーブル接続での給電になるんですよね。 USB ケーブル接続の給電で映るのかなぁとか、これね12,768タッチは言ってるんですよ。でもね USB の給電はいいんですが、なんていうのかな、端子がないときどうするんかなと思って USB 端子が、だから外ロケ時ですよね。だからこういう時って USB からあのコンセントの先、平行コンセントに変換するものを使えっていうことですよね。簡単に言うと、あのパソコンにつなげた時のことが書かれてないんですよ。ね、こういう使い方。だ。これで僕見積もり出してなかったけど、これで見積もり出したらいくら ?39%。こういうのか、39%。個人的なことしててごめんね。これが3,980円。ね、変換プラグが350円で、 USB 3.0 からのポートが4,527円、エンターで8,857円。まあ、なんぼっち、あっちにしようか。これなんか電気の問題がな、結構出てるのとでかいしな。あー、どうしましょう。ちょっと迷い理由でございます。ポチるんやったら前もって考えとけよっていうところですよね。電気2アンペアやしな、まあ、いいわな。 USB ポートから電源取ったらこれやったら 480i も 480p も 720i 720p1080i どれもいけるからこれにします。はい、欲しいものリストいっています。欲しいものリスト立ち上げて、こいつ怖いので消します。はい、だら行きます。結構高い買い物よね。ごめんなさいね、今日顔出しできてないと、ちょっとねカメラとパソコンの相性がちょっと今回悪かって、まあ一応映るんですけど、 X スプリクトでこの画面の右ここら辺で出そうと思ったんですけど、ちょっとカメラと X スプリクトの相性が悪くて出せなかったんです。で今回これもうハンガーウッドの画面共有で今共有してるんですけどね、実際はね X スクリプトを使ってやりたかったんですけど今回できてませんので、僕は今日は出ません、最後に出ません。ではねショッピングカートでいきます。これを入れます。次
これも入れます。で、変換プラグも入れます。で、0時に進みます。おっと、僕パスワード間違ってるね。はい、あーと個人情報が丸見えや丸見えや丸見えや。ごめんね、エクスプリクト死んでるでしょ。これ今どうやらエクスプリクト立ち上がってるんですよね。今注文すると、ここですね。あれ送料かかる、ここからへんな。ごめんね、怖いよ。2つ、上のね、2つに関しては、だから、USB から DVI に出すやつと、ダウンコンバーター、HDMI とアナログに変換するやつは、Amazon 商品なんですけど、この DVI から HDMI に変換するやつは、ムティアネットという会社ですね。で、8日に来ます。上7日に来ます。かというと、アイドル変換プラグがないので、8日にならないと、このレビューもできないと。なんで、USB 3.0 から DVI で家のモニターに映るかっていう、ことはできるんですけど、この2つ同時に、でのプレビューができないということですね。まあいいです。ちょっとだけ食ってあげるね。値段だけ見るかな。値段8,897円。ではここからちょっと見せられないので画面切りますね。いいです。今見えますかね。ちょっとバグってるね。はい、今 X スプリクトの画面が表示されてると思うんです。ちょっとごめんね。ほんまはねこの画面がプレプス派手やねんけど、ちょっと今バグっててこの画面が出てないので、ごめんなさい。これできます。ではここですね。ここを押すとこの商品が今買える状況になっております。ちょっとね、チカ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 しててごめんなさい。見にくいと思いますが。最後、これを押すと、ポチることになります。いいでしょうかね。ポチっていきたいと思います。めっちゃ点滅してるね。ポチる前にこっちを確認しようか。はい、ポチる画面ですね。ちょっと拡大してしまいました。ではね、ちょっとポチるところね、音楽変えたいと思うんで、ちょっと音楽準備はしますね。いきますね、蛍光灯って書いて。おいおいね、トカイさんさすぎひん。おっと、購入します。ちょっと戻しますね。はい、
購入をしましたということで、購入をさせていただきました。はい、ということで皆さん、本日はありがとうございました。見ていただいてありがとうございました。ということでね、今日買った3つの商品に関しまして、後日レビューをしたいと思います。っていうかね、届くやつ1月9日から1月13日とか言ってバカげたこと言ってるな。ちょっと一回どうするか考えて、また後日その日今日買った商品のレビューをしたいと思います。ということで本日はグダグダでしたが、見ていただきましてありがとうございました。ということで今日は終わりたいと思います。ありがとうございました。